おはようございます。波乗り三昧です。2019年5月30日木曜日、朝6時10分の仙台新港の波情報をお知らせいたします。今日の波サイズ、腰前後です。で、天気は快晴。風はですね、オフからオンにシフトしていくところですね。人数は130名。今日の潮回りは若潮で、干潮が6時55分、プラスの47センチ、満潮が12時57分、プラスの94センチとなっています。で、今日の波のコンディションですが、ワイド気味で、早めの波が多いんですが、仙台新港のね、サーファー、どうにか乗ってくれています。それでですね、今日は左階段のところから撮影しました。で、今日根っこも荒れてるんですが、根っこですね、乗れる波数が少なくて、ショートライドが多めと見受けました。たまにね、ロングライドできる波も入ってるんですが、途中で捕まってしまうようなね、波が、根っこは多かったですね。以上です、どうぞご覧ください。おはようございます。根っこですか、今日。朝良かったみたいですね。風が。そう、早いんです。そうですよね。オンになっちゃってね。ああ。でも波が続いて、はい。おかげさんで視聴回数も安定して。いいですね。ああ、おかげさんで。ああ。
そろそろ時間となります。毎日の撮影の励みとなりますので、グッド評価、コメント、チャンネル登録していただくととても嬉しいです。それでは本日もご視聴ありがとうございました。